次何買うかな。多分ナイフだろ俺次。ナイフ。ナイフ？うん。ナイフ持っとるじゃないですか。ナタだけ、やっぱり細かい作業みたいなのやっぱりできんねん。例えば一回やってみたいのはあれなんよ。これのやつ。これ。ああ、バトニングじゃないの。フェザースティック。あ、フェザースティック。で、これちょっとやっぱ難しい。フェザースティックなんかせんでもいいでしょ。いや、なんか、こう、おおみたいな感じになるじゃん。で、フェザースティックからの、もう、何シュッシュシュッシュよ。今日は諦めたシュッシュ。ボロボロ落ちるよ、これ。やっても。杉の葉入れて、ライターで、ピッてやったらもうすぐでしょ。どうしてもね、うまいはできるのでね。僕あんまり着火にこだわりないです。あ、本当？あ、そう。ついてしまえばいいわ。まあちょっと一回フェザースティックやってみたいな。いうのがある。よいしょ。けどもまあもう焚き火始めてもう第1年、まあ、半年なるかならんかぐらいだけど、もう結構使ったね。けどなんやかんや金をなんかいろいろ買ったね結局。あ反射うんぬんかんぬんするよりかはやっぱこっち揃えたね。反射はね、あっという間に揃ったよ。反射はもうある程度やってしまったらもうそうだよね。やることないですから。もう次はもうあともう4月に車検があるけ。すき焼きがすき焼きじゃないなこれは。なんか見た目がやばいねこれ。ちょっと中を見せてくれ。中をつゆがたくさん入ってる。グツグツ煮えとんねんけど、うまそうだね。もう汁が溢れるねこれ多分。いや、蓋してから巻きを置いとけん。これでいいでしょ。ちょっとこれでちょっと待ってみようか。ちょっと焦るなヒロシっていうことじゃない。トランキーノ焦んな。網はいやビッグ紙もう捨てたよ。
焦げとるところがあるんだけど、もう唐焼きしといてくれたらいいのにな、この袋も唐焼きしたらでもボロボロなボロボロになるっしょ。鬼ポンピングしておりますこれ唐焼きで破けたりはせんの？したことないけど多分適当にやりすぎるとするかも。微妙難しいのー。ほやあ、ほやをみかんお友達がほんまですよ。派手にいきますね。電池調達本物のキャンパーは斧なんか使わんのです。全部折れてヒロシさんのパワーがあってこそ。いや折りやすいよ結構なかなかおらんすよ。いやいや折るまあまあ太いっすよね。わかんないや力が入らない。あ、ちょっと待って、これいいね。ワイルドになってるね。確かに。なんか使えそう。無理じゃん。膝。いやいや無理。無理。これはちょっこれ膝で割ったら動画にいいんですよね。と。いやこれ左で割ったらもう何？その大晦日の格闘技いけるけど。アクセル不面くなる。しかもタミヤのコースよね。オタクゲな人が言ってましたよね。そうでその時ラジコンってそのオタクゲないうのは小学生的には分からんけ、わしはもうコロコロがそういうのに全てをラジコンの全てを握っとるって思っとったぐらいだけど。コロコロでラジコンやっとったんですか？やっとったよ、ラジコンボーイとか。へえ。ミニ四駆しか知らん。あ、ミニ四駆もやってたよ。あ、これいいね。ちょっと売れ芸人。何ですか？ああ、いいですね。売れ芸人。武骨です。いや、LED 使っとる時点でもう武骨じゃないよ、もう。